皆さんどうもこんにちは、コンバース岡原でございます。ということでこちら今回もコールオブデューティーモダンウォーフェアリマスター早速遊んでいきたいと思います。ということでですね、今回使っていく武器がこちらになりますね。はい、 M16A4 ということでこちら3点バースト銃なんですけど、早速使っていきたいと思います。で、僕ねこれオリジナル版の時にも使って動画も一応上げてたんですけど、でこちらねオリジナル版の時からなんですけど163すごい強いんですよね。で、今回このリマスターになってから、まあいろんな人のね、まあ意見とか聞くと、ほんとこちらの16ね、ぶっ壊れ性能っつうことで、半端なく強いみたいなんですよ。もう、こいつ、やばないっていうぐらい、ほんとにやばいらしいんですよね。で、僕も、早速いる、ワンカット。で、僕もね、前、動画で前回話してた、M4 カービンかな。M4 カービンがすごく強いって言ってて、もちろんそれも強いんですよ。それも強いんですけど、あ、やられるのか、あれ。こちらの16も、負けていないんですよ。負けてないというか、こっちの方が強いかもしれん。まあ、M4 も最強なんですけど、こちらの16が本当にぶっ壊れ性能でやばすぎるということで、早速今回やっていたいと思いますけど、一人ここ入ってったよな。1枚あ、いない、もう。あ、グレネード変なとこないってなった。ということで、こちらの163。早速やっていきたいんですけど、今ね、このレッドドットサイトついてるんですけど、アイアンサイトだとね、こんな感じになっています。今、ワイプの方で映ってるかなと思うんですけど、レッドドットつけた方がアイアンサイトよりも見やすいんですよね。ということで、命中率もより上がるっていうことで、OK、危ない。早速ね、この、ね、レッドドットつけていくんですけど、外で待っとんのか、こいつ。大丈夫かな、味方がそんだけ入ってったから大丈夫かなとは思うんですけど、あ、来るか来ないか、ここにも行かんかな。おっと、いるね、そっち。顔出すか、ここ。味方とつるね。そう、ここのマップはね、この今赤点いっぱい映ってる、こっちの方がすごいね、イモイモするんですよね。マジでイモ、ちょっと待てよ。よくしょーっと。当たるかな、あれ。当たらないね。さあ、ゴーゴーゴー。ちょっと味方の感覚を開けながらね。あんまり固まりすぎると、ただでさえ旬時のゲームなんだから。オッケー。一瞬にしてね、2枚抜かれたら大変なことになってまうから、ちょっと感覚を開けながら立ち回るのがいいかもしれないですね、モダンウォーフェアって。なんかヒットシーンかかったか、1枚。はい、さよなら。そしてからの、いない、大丈夫。じゃあ行きましょう、こっち側。おっと、ヒットせず。ヒットせず。怖いな、こっちも来そうやな。うわ、死ぬのあれ。え、こっち負けるの、嘘。ナイス、味方だけど。まあ、基本的に、どうだろう。上半身ワントリガーで解けるかなって感じですね、この3点マス。おお、ナイス、いいね。で、下半身とかだとやっぱり2トリガー必要なんですけど、まあ、なるべく上の方を狙ってね、当てていきたいところですけど、自分ね、とっさの時っていうか、いざね、構えると結構ね、下半身の方、狙っちゃうんですよね。おお、いいね、オッケー。なんだかんだよ、なんか、股間を狙い気味。立ち回りが苦手なね、自分は、とっても苦手、危ない。そう、ナイフキルも、BO、でした。BO3 だとさ、近接って一撃じゃないじゃないですか。まあ、後ろ取れば一撃なんですけど。だから BO3 ずっとやってた、まあ自分からしたらね、近接っていうのをもう忘れちゃったわけなんですよね。さあ、いるね、そこ。OK。地味にあれ、腕とか当たってたか、まあ2トリガーになっちゃったのかな、ちょっとわかんないんですけど、UAV オンライン。ということで、ちょっとなんとかね、爆撃までは繋げていきたいところですけど、あ、そこいる。そう。そこ今めっちゃ赤点ついてるとこ、あそこが本当にやばい。固まりすぎ。マジでやばいから。オッケー、 L ストライク。ちょっと待てよ、固まっとるやつ。お前らで、お前ら、2キル頼むぜ。ヘリコプターまで繋げていきたいんや、これ。おっしゃ、来たー、見ました、空爆。やばいやばい。で、ヘリコプターは、まあ、僕のね、ちょっと友人から教えてもらったんですけど、死んでからね、リスボーンしてから出すのがいいみたいです。んで、ちょっと汚いプレイになるんですけど、リスボーンしてヘリ出すじゃないですか。で、そっから、ヘリコプターに、まあ、キルしてもらって、で、その間自分はね、イモってくんです。あ、やばい、やらかした。あれ、完全に見えとんか。いかんな、これ。うん、こっちの方が有利やな、敵撃ってる方が。で、ヘリコプターさんにキルを任せて、まあ、運よくっていうか、まあ、3キルぐらいするとするじゃないっすか。おっと？あー、いかんな、車強いな。で、3キルぐらいしたところでまた UAV を出してもらって、そっからまあ、ね、なんとか自力でもね、キルしていけば、なんとかまた、Lストライクまで繋がりの、そっからのまたヘリコプターが出せる。っていうことで、リスしてからのヘリコプター。説明しときながら正直忘れてました、今。いかんな。お、ない、ない、リスだけど、あれ？嘘、負けんのあれ。
嘘、地味にあれ多分ね、腰よりちょっと下だったと思います。うん、ちょっと下だったもんで、多分アイスクヘリコプター2トリガー必要だったんじゃないかなって。どこにおった今。なるほど、ニワトリさんを縦にしていくスタイルね。なるほど、あそこ強いな。さあさあさあ、エネミーヘリコプター、ちょ待って、ふざけんなふざけんなふざけんな、それそれいかんって、リスイッチおかしいだろそれ。さあそこ固まってんね。オッケー、相手から見えていない。そしてからの本か投げてヒットせず、さあ敵のヘリコプターちょっと厄介なとこおるよ。さああそこ1枚顔出しとってよね。新車、おいたび、いるやんいるやん。オッケー、いやいや、足が見えるんだぜ。うわ、またヘリコプターかよ。あれ当たんねえか。くっそ、建物邪魔。よこしょい。おらんな。あー、いるのかそこ。いるぞ、そこ、さっきいたぞ。オッケー、カニ歩きしながらっていうのがやっぱ強いね、これ。いるか、こう動きながら動きながら。変なとこから撃たれそうだけど。動きながら覗いてくるやついませんか。でもあそこな、さっきの鶏みたいなところ遮蔽物されたら絶対こっち不利やからな。やめてよヘリコプター。反応あったわけなんですけど、今回を投げて、危ない、非常に危ない、今の非常に危ない。ナイスミカド、いいカバー。よっしゃ、危ない、伏せろ伏せろ。よしで次どこにいる、どこにいる、どこにいる、そっけ、オッケー、見え見え見え。よいしょっと、投げて、UAV オンライン、オッケー。からの、まずいな、これ。まずった。まずい。オッケー。そして、もう一枚。もう一枚来るか、突っ込んでくるか。結構、突入気味のやつおるからな。ちょっとカモだぞ、そういうやつ。うわっ、うわ、マジかよ。あれはねえわ。あれはいかんわ。わかんねえわ。ってことで、とりあえず勝ったわけなんですけど、75対60ってことで、M16 の強みあんま活かせてなかったような気がするんですけど、まあ、こんな感じでね、まあ普通に3点バーストなんですけど、かなり頼りがいのある3点バーストなんですよね。ってことで、クイックショット、お、マジか、今の。超うまいやろ。すげえ。ってことで、今回成績は、21キル11です。キルレの方が 1.91 のアシスト2っていうことで、一応まあ1位は取れましたっていうことで、今回は M16A4 を使って参りましたっていうことで、こちらのアサルトライフル初期にして、まあ、これも、前も M4 最強とかって言ってたんですけど、こちらもまあ最強ですね。はい。一般的にはよく聞くのは、やっぱ M16 の方が強いって聞くんですよね。はい、ということでね、自分最近M4 も使うんですけど、M16、もう結構使っているせいで、一番使っている愛獣がね、M16 になっちゃいました。ということで、もちろん M4 もね、ちょっと寂しがってるんで、しっかりと使っていきたいと思います。ということで、今回こんな感じで終わっていきたいと思います。ご視聴最後までありがとうございました。以上、お会いしたおかおつ、またね、バイバイ。最後までご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録やコメントも、ぜひぜひよろしくお願いします。そんじゃあまたね、バイバイ。